本日2つ目の話題はこちら。はい、アルベクリスマスフェスタ2023第12回民謡梅若祭り開催ということで、アルベクリスマスフェスタ2023が12月9日から16日まで開催されます。9日は第12回民謡梅若祭りが開催されます。本日は日本民謡梅若流梅若会から茶味線奏者の梅若宝秀さんと歌い手の伊藤梅陽さんに来ていただきました。お二人よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。第12回民謡梅若祭りイベントが開催されるということで、こちらの告知をまずは梅若さん、星さんお願いします。はい、はい、もうちょっと第12回までなったんですけれども、うん、はい、まずちょっと昨年はちょっと羅漢さんにありがとうございますお手伝いをいただきまして、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今年はですね、うん、まあ、総勢まあ50名50 60名近くの、うん、出演者を交えまして、うん、まあ、県内外の民謡、まあ、大体秋田民謡なんですけれども、うん、民謡を中心に、このきらめき広場ですね、うん、まあ、ここの会場で、うん、また梅若祭り開催させていただきます。うん、今回はゲストとして新舞踊の、うん、阿部沙織さんという方と、うん、今オランダを拠点に活動している、うん、UK ジャズダンサーの鈴木義隆さんという方をお招きして、うんうん、進めさせていただきます。はい、ありがとうございます。入場無料ですので、うん、たくさんお集まりお待ちしております。はい、去年僕もね参加させてもらったんですけども、なかなか熱気がすごいそうす、ね、あれだったんですけど、まあ、僕と星さんはね曲をね一緒に作らせてもらって、はい、これは昨年のワンマンライブですね。こんな感じで、はい、やってました。で、昨年の梅若祭りの画像もありますんで、こちらですね。はい、もうとんでもない人があれ、これはどなたでしょう。これは芸名が山上梅之丞さんですね。ここの守ちゃん、守君です。守君です。守る、守る、守る君です。じゃあ私たち小さい時から知ってる、まあ、いや、そうです。あ、そうなんだ。もうすごいです、ね。面白いんですよ、ね、ちょっとこの時はちょっと新聞や、うん、ちょっと面白い系の新舞踊。いや本当にもうね、人いっぱい集まってすごい盛り上がりで、僕もね、どっから集まってくるの本当にぐらいの、ね、もう早い時間からみんなもう席を取ってね。ここって場所ね、場所的にいいですね。場所もいいですもんね。来やすくてね、そうですね。はい。で、星さん、梅若会についてちょっと教えてほしいんですけども。そうですね。はい、梅若会というのはですね、はい、この民謡、今民謡と呼ばれている音楽は、うん、その昔はこう村々でこのひっそりと楽しまれて歌われてた音楽なんですけども、うん、その歌をですね、このたくさんのお客さんの前で披露できるようなこの舞台芸能までこう技術を研鑽してこのレベルを上げていった方々の第一人者の一人として、うん、初代浅野梅若というものがおりまして、その初代梅若師匠の、うん、その培ってきた技術を、継承いたしまして、うん、今2代目浅野梅若が受け継ぎまして、うん、で我々がそれをこう秋田民謡として、うん、こう たくさんの人にこう周知して、うん、楽しんでいただくようにこう日々活動をしております、はい、すごい、ね、丁寧に説明していただいてありがとうございます。花ちゃんもだってね、もう梅若会はもうね、すごいお仲間って言ってたんですけど、もうお仲間、もう、はい、私もお世話になってます。生まれた頃からの花ちゃん先生にお世話になってます。楽器やる人ってあんまり喋る秘談だからおい、どう、ずいぶんはっきり言うな、お前いや、でも丁寧にね、言ってくれてるね。だって梅若の孫だもんな。もうで、2代目さんの梅若は私と思う、うん、友達なんですね。もう、ね、もう修行時代からの、もうそれ、まあ年いったな。年いましたね。いや花子先生全然変わらないです。いや全然やっぱりほら。いや変わったすべ。変わったすべ。ね、はい。では、改めて梅若さんのプロフィールご紹介していきます。はい。はい、梅若星さん。日本民謡梅若流梅若会名取大師範三味線演奏家、第7回秋田民謡全国大会秋田二方節三味線部門優勝、一般財団法人日本郷土民謡協会公認教授、秋田県民謡協会公認教授、
野田秀樹監督監修作品、東京カラバンキャラバン in 秋田出演、カナダ秋田民謡公演、ベラルーシ秋田民謡公演、サンクトペテルブルク秋田三味線公演ということで、ね、秋田だけに限らずいろんなところで演奏されております。はい、すげーかっこいいですよ、この写真ちょっとね、カブリ役者みたいな、ね、いいよな、俳優みたいでね、はい、本当にでもね、こう一緒にまさか俺もねラップっていうかこう一緒にコラボするなんて僕も思わなかったんですけど、もう演奏、まあ本当に素晴らしい演奏してもらって、いいものがおかげさまでできました、ね、だからこういうあの欧州さんみたいな、うん、いっぱいねこうお弟子さんを育ててる、うん、そうですね、すごい偉いな、民謡そうですね、三味線教室とかもねやってらっしゃる、あ、そうですね、やらせて、うん、はい、では続いて、伊藤さんのプロフィールをご紹介します。はい、本名伊藤幸典さんでございます。秋田市在住です。日本民謡梅明流梅明会名取伊藤バイオ、西民民謡梅明流梅明会副会長、令和5年度三好節全国大会優勝、令和5年度一般財団法人日本郷土民謡協会民謡民部全国大会部門優勝ということで、はい、すごい、令和5年度ですもんね、令和5年度って今でね、うん、今年今年ですもんね、今年だよね、そう、あ、優勝しな、うん、そうそうそう、あ、優勝したんだ、うん、で、その9月17日開催された第18回三好節全国大会で、はい、そう優勝した時の審査員が覚えてますか、花ちゃん、うん、覚えてる、はい、バイオさんの歌声どうでした、はい、よかった一言だよかった、よかったですよ、やっぱりちょっと他と違ったですか、あのね、伴奏がないので、うん、もう、伴奏ないんだ、ジョヤシャで、わったーしゃーとこう、あ、それが独特の三好節みたいな、はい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 、でもね、これがまあ、ツッコミからいがったもんね、あ、うん、もう最初からじゃあそう、いがったの、あ、うんうん、うならせたわけですね、そう、うん、伊藤さんにとって三好節どんな歌ですか、うん、やっぱり今言ったようにあの、うん、伴奏がないというか、うん、ホラガイド掛け声だけですので、うん、ちょっと出足間違うと、うん、とんでもないことになっちゃうんで、うん、そういう難しさがありますね、うん、だけどさ、ボンデユーダだから、あれはもうどう出してもいいのね、低く出しても、もう高く出してももう、うん、ボンデユーダだもの、うん、みんなにボンディの長さ入ってみんな歌った歌なんだもん、はいはいはい、昔はね、うんうん、だからさ、そういう雰囲気が、うん、まあね、楽しんで、うん、まあ、いがった、いや、ちょっと時間もまだあるので聞きたいですね、三好節、歌ってみて、ちょっと歌ってもらっていいですか、はい、ちょっと、はい、ちょっと急遽ですが、ちょっと聞かせてください、あ、そう、じゃあ、じゃあ立って、あ、お願いします、ジョヤーさー、ジョヤーさー、ジョヤーさおいだだ、はい、あ、三好の子供、人に押し負け大気これがボンデウダなんです、うん、出だしな、うん、出だしだすな、やっぱ、うん、出だし間違えると最後のね、またね、うん、島家大嫌いってこういうのがまたもう、うん、あのあれなんだよ、最後何、最後、最後の、うん、あ、人に押し負けってのは、うん、大嫌いってこう流れるとこが、またその、そのなんていうの、三好節のいいところな、うん、難しいな。なんもだ。難しいだよ。なんもだって。そっかそっか。これはね、秋田の昔からこう歌われてるこのボンデ歌なんですよね。ね。あ、でも出だしからのつかみがやっぱ、そうそう、素人の俺でもおーってやっぱなるもんな。うん、いいんだ、すごくいかった。素晴らしい。今日もいかったな。急に言われて。急にね、今言われて。急でもやれるから。そうそうそう、あ、素晴らしい。それが民謡のいいとこなんだよ。あ、すごいな。はい、ありがとうございます。ではせっかくなので本州さんと伊藤さんに、ね、はい、生演奏していただこうと思います。はい、はい、お願いいたします。では、おぼない節ですかね、はい、はい、お願いします、はい、
月やお盆ねだし七日も八日も、はいはい、もうあとね一回こうなってる賞を取ると、うん、もうどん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 こう自信もついてくるし、そうなるんだ。こう今はね賞取り、うん、いがったね今年はね、本当いいでしたよ。やっぱ賞取るとこう変わってくるんですね。そうですね、やっぱりね、うん、自分の励みにもなるし、うん、そしてこう自信がついてくるんですよ、うん、で乗ってくるんですよ。あ、そう。だから今年の賞取りですよね、うん、いがったな。いいですね、はい、うん、また来年も頑張ってね。はい、いいよな。これがまた民謡だもんね、うん、でこの頃は三味線もいいべ。三味線やっぱいいよな、うん、入るな。そう、はい、ね、三味線でね、はい、いいな。俺もなんか賞欲しいな、ラップの。ねべはな、ラップの賞俺も自信欲しいよ。そうか。いいな、ありがとうございます。では、改めて最後に梅若祭さんから梅若祭りの告知を視聴者の皆さんにお願いします。あ、告知ですか。はい、はい、12月9日、12時半からですね、このアルベのきらめき広場で、梅若祭り第12回梅若祭り開催されます。ゲストに阿部沙織さん、UK ジャズダンサーの鈴木義孝さん、お待たせいたします。たくさんの集まり、お待ちしております。よろしくお願いいたします、うん、UK ジャズダンス、はい、コラボするんですか。コラボします。合うもんなんですか。あの、合うんですね。多少自信はなさそうですけど大丈夫ですよね、うん、あの私ね、その鈴木義孝さん、まあ、うん、義孝さんっていうんですけど、うんうん、あの私のおじいちゃんの CD をね、なんかこう上げたことがあったんですよ、はい、上げたらその中で、うん、秋田にいかた節っていう早い曲があるんですけど、うんうん、これで踊りたいっていうことで、やってみたらもうすごいハマりが良くて、うん、もうすごい、ね、命を燃やしながらすごい速度で踊る。ジャズダンスってなんだっけ。ちょっと俺もジャズダンスはできないからな。ジャズダンスちょっと見せてやりたいところだけど、日本舞踊とまた違う、まあ、ちょっとジャンルとは全く違うね。そう、ジャンル、ジャズダンスともちょっと感じ違うんですけど、UK ジャズダンスっていうのは、うん、見てみてね、まあ、そういうのも含めて梅若祭りで見れるということで、はい、ですやっぱ ね、ちょっと変わり者じゃないですか。だって俺もほらこの三味線聞いた時に、いやこれでラップできるなと思ったから。そうです、ちょっとそれと似たような。アクタウンドなんかもうラップだもんね。あ、そうです、まあ、ラップですよね、あれはね、言ったら、ね、ラッカーさんの場合本庄岩家をちょっとアレンジした。そう本庄岩家だったね。ご一緒させていただいて、おすごいな。そうだから可能性はね、ラップでやったんだ。そうそれを元にしてね、いい、もう何回か聞かせたぞ。何回か聞かせてるよ俺、あなたさだけさ。あ、そう。はい、はい、ということで、はい、お二人ね来ていただいてますけど、せっかくなので、はい、最後はみんなで歌って演奏していただいて締めようかなと思います。はい、花ちゃん何歌いますか。はい、それでは二人でチョンジャレもやるか。はい、二人、はい、三人で。なんで二人でやるんですか。花ちゃんもやってくださいよ。はい、チョンジャレ山。はい、はい、お願いします。はい。はい、おっ。
ンドパンパドンドパンパドンパンパ歌子で夜明けた我が国よ、メドレーでお送りします。尺八三味線吹いた以降忘れちゃならない国の歌どんどんパンパンどんパンパどんどんパンパンどんパンパどんどんパンパどんどんパンパどんパンパ自慢を言うなら負けないぞ米粉が秋田の吹きなら日本一小野の小町の出たところどんどんパンパンどんパンパどんどんパンパンどんパンパどんどんパンパどんどんパンパどんパンパほらが秋田延長戦ですお酒飽きたすぎそれに名のあるおばこうしこけし人形に吹き見上げ、はい、明日の椎名ちゃんは西武秋田店冬のギフト情報ファミリーサポートセンターをご紹介します。はい、時間たっぷりでお送りしておりますんでね、はい、梅若祭りは12月9日土曜日、秋田拠点センターアルベ1階きらめき広場で開催されます。入場無料でございます。ぜひ遊びに来てください。お二人どうもありがとうございましたそれでは椎名ちゃん明日も生放送でさよなら。